はい、くるちゃん、今日は億万長者が語る成功要因ベスト30っていう動画をこれまで4本上げてきたんですが、最後にベスト30を一気にまとめた動画にして、締めくくりたいと思います。本当は30個上げたやつを7つの分類に分けて最後ご紹介をしたんですが、そこで終わろうかと思ってたんですけど、まあ、その30から1位、30位から1位までっていうのを別々の動画で見るっていうのもちょっと面倒くさいなっていう方もいらっしゃるかと思ったので、まあ、一気にですね、30位から1位までを今日は紹介をしていく動画にしようと思います。ただ、それぞれの30位から1位までにちょっとしたプチ考察っていうのを、入れているんですけれども、各パート1からパート3まで今回は30個って多いので、それぞれランキングをただ発表するだけの動画にしていきます。それぞれがなんでこれがランキングに入っているのかなっていうことを、ちょっと見てみたいなという方はパート1からパート3まで、ぜひ見ていただけたらなと思います。ということで簡単とやっていきましょう。億万長者が語る成功要因っていうのは、この1億円貯める方法をお金持ち1371人に聞きましたという書籍から引っ張ってきたもので、そのうちのですね733人の億万長者の方に聞いたご自身の成功要因って何だと思いますかということで上がったベスト30っていうものになります。ということでまず30位はクラスを首席か、もしくはそれに近い成績で卒業をする。そして29位、優秀な投資顧問がいる。27位、上場企業の株式に投資する。もう一つ27位、幸運に恵まれる。26位、強い信仰心を持っている。24位、自分の収入の範囲内で生活する。そしてもう一つの24位、誹謗中傷には耳を貸さない。23位、一流大学に行く。22位、専門分野を持っている。21位、IQ が高い、もしくは優秀な頭脳を持っている。20位、肉体的に健康である。18位、人一倍精力的。もう一つの18位、高収益の見込める市場の隙間を見つける。17位、自分の事業に投資する。15位、人から尊敬されたいという欲求を持つ。もう一つの15位、良き指導者がいる。13位、妥当な収益が見込めれば金銭的なリスクを犯す。もう一つの13位、最終的には自分で判断する。12位、賢い投資をする。12位、人が見逃しているビジネスチャンスを見つける。そして10位、賢い投資をする。もう一つの10位が、自分のアイディアや製品などを売り込む能力がある。9位、安定した精神状態を保つ。8位、競争心旺盛で負けず嫌いな性格。7位、強いリーダーシップを発揮できる。6位、自分の職業・授業を愛している。5位、大抵の人よりよく働く。4位、支えとなる配偶者がいる。そして3位、人とうまくやっていく。1位、自分を律する強い精神力がある。ラスト、もう一つの1位が、誰に対しても正直である。ランキングに入る前に冒頭それぞれのこのですね30位という、それぞれの30位に上がっているものが一体なぜこれが入っているのかというちょっとした考察っていうのはパート1からパート3までの動画の中でお話をしています。そしてその30個というのは、例えばクラスを首席で卒業するとか、それから IQ が高いとかっていうのは、知的能力ですよといった、そういった分類に分けされてまして、その分類の中であなたが一番得意な分野はどこですかと、それを伸ばしていって成功へのお金持ちへの近道をぜひ掴んでくださいという紹介をパート4でやっています。今回はまとめた30位から1位までの一気の紹介っていうのを
パート5としてやっていきましたので、またこれを見てちょっとこの順位のものが気になるなというものは、それぞれの各パートをご覧いただけたらというふうに思います。こんな淡々とした動画っていうのは珍しいかと思うんですけれども、そういう回もちょっとですね、あのネタ集めていろいろ結構大変なんですよということなので、ちょっと今日はすいません、楽をさせていただきました。まあ、こういうまとめ動画も ありかというふうに思いますんで、また、次回以降の動画も、またあの通常運転に戻っていきますが、ぜひご覧いただけたらと思います。ということで、本日の動画は以上となります。お疲れ様でした。さよなら。バイ。本日も動画を最後までご視聴いただきましてありがとうございました。この動画が面白かったな、役に立ったな、という方はですね、ぜひグッドボタンと、それから下のチャンネル登録ボタンもお願いします。それから皆さんの強みを引き出したりとか、あるいは伸ばしていく、そんなですねコーチングもやっています。興味のある方、セッションを受けてみたいという方はコメント欄、もしくは Twitter の DM からお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。さよなら。バイバイ。